2023年評判のいいエクリプスクロス PHEV を2代目の候補として試乗してきました。皆さんこんにちは、 J カムです。フロントフェイス迫力がありつつかっこいいですね。最近2代目の候補として C セグメントのインプレッサー、そしてベンツ A クラスと試乗してきました。皆さんここで疑問が起きますよね。なぜ C セグメントではないエクリプスクロスなのか、それを説明していきます。それは補助金の存在です。プラグインハイブリッドは2023年は国から55万円、東京都からは45万円と自動車メーカー別の上乗せ補助金、三菱は10万円になります。そこに条件によっては東京都は再エネ電力導入によってプラス15万円が加わります。私のケースでは国、東京都の補助金合計125万円もらえることになります。そういうわけで今回2代目の購入候補として PHEV を加えることにしました。それではエクリプスクロス PHEV のスペックを見ていきます。私は P グレードを購入候補としました。長さ 4545mm、 幅 1805mm、 そして高さは 1685mm になります。ホイールベースは 2670mm、 インプレッサと同じです。 1.6 リッター4気筒エンジン、最大トルク 199Nm にモーターが前後に137プラス 195Nm ついてます。車体重量は 1920kg。 やっぱりリチウムイオンバッテリーが乗ってると重いですよね。最低地上高 185mm になります。タイヤは 22555R18 インチタイヤ、最小回転半径は 5.4m です。私のフォレスターと同じ最小回転半径です。スペックで見るよりもエクリプスクロスは大きく感じました。理由はこの高さだと思います。それでは試乗しながらインテリアの感想も合わせて紹介していきます。静かだから。あ、滑らか。EV モードで運転を開始、とても静かでした。静かすぎてモーター音が鳴りますよね。少し気になりました。皆さんはどう思いましたかね。グラベルがスポーツボードみたいな。ああ、最初の加速感が増すって感じなんですね。まーちゃん後ろとかどう？乗り心地。今ずっと EV。めっちゃありがたい。いい感じ。本当に YouTube 見ててみんな走りいいイメージです。左のパドルシフトで回生力を弱めます。ターマックモードにすると回生力を強く感じるようになりました。これまーちゃんに運転してほしいね。多分運転してたらわかるわ。楽しいっちゃ楽しいです。時のインプレッサーに乗ったんです。気持ちよくていいなと思ったんですけど、こっちはこっちでパワーがある分重いんでしょうけど、そう感じない。ずっと結局いろいろスバルをずっと選んでる。ターマックモードはこのような状況下でのブレーキングに少し癖があります。回生力が強めなので慣れるまでに少し時間はかかると思いました。今回は妻がメインで、ただここのメーターでは EV っていうのは EV なんですよね。じゃあある程度いかないとガソリンにいかないと、確かにこれでやっとエンジンが回ってる感じですね。まーちゃんどう？聞こえる？分かった今？わかんない。ガソリンにしてても今また EV に戻ったけど、チャージにすると今下り坂だからチャージになっちゃう。そっか、下り坂になるとチャージにするとずっとチャージなんですね。賢い。すぐにチャージなんですね。面白い。印象がだいぶ違うかもしれないです。モニターもなんか動画見てるとちっちゃいかなと思って、そうでもないんですね。後ろって静かそうだよね。すごい静かだよ。しかもなんか乗り心地良さそう。
自分が運転席乗ってて乗り心地がいいから。ゆみちゃん。結構人もきっちり背中を支えてくれる感がなんで、バインディング乗った時に良さそうですね。今のフォレスターがちょっと浅いんですよ。だから、もうちょっとあったらなって思うところが、こっちの方が支えてくれてますね。脇のところですかね。今のフォレスターが4万2000キロぐらい走ってるのが5万に行きたくないんですよ。で、あと補助金の件もあるので、なんかそんなに長くこう待つっていうよりも、なんかある程度のところで決めたいなっていう。PTV ってそんなに外傷も含めてそんなにないじゃないですか。あ、後ろヒートシーターもついてる。こうやって。あったかいめっちゃ。めいちゃんどう？後ろの乗り心地。いい感じ。都内で。どう？どう？まいちゃん最初の発進の感じでしょ。軽いでしょ。そうなんだよ、軽いんだよね。で EV だとさっきアクセルを離すと回生ブレーキがかかるじゃん。だからそのパドルシフトあるでしょ。これで左をやるとそれが薄くなるっていうか弱まるっていうか、ブレーキの回生ブレーキで自動でちょっとブレーキがかかるんだよ。それが弱まるから、急になんかガクンガクンってなんかなりそうな感じになると、それをすればいいと思うよ。めいちゃん寝ようとしてるね。後ろ心地いいね。あったかいねこれね。シートヒーターとステアリングヒーターがやっぱ冬場ちょっとねっていう、一度あると。今さっきターマックだったんですかね。でさっきがターマックだったの。スポーティーな感じで、だからキビキビ動く感じで、それよりもトルクがちょっと弱くて普通だけど、発進はいつものねフォレスターよりもいいから、反応はいいはずだよね。なんか S みたいな、S シャープみたいな。あ、そう、それがターマックってやつだね。こちらでいうところ。加速力はやっぱ違うね、この EV というかね。でしかもなんか軽く感じるよね、車体ね。みーちゃん心地よさそうやね、本当に。やっぱ静かっていいね。平らなのいいね。今フォレスターがボコってなってるけど、ここ平らだから移動がしやすいね。さっきまいちゃんなんか移動してたもんね。しやすかったでしょ。ここが電気自動車のね、いいとこだよね。センターコンソール周りのデザインはフォレスターのように男気があって好きなデザインです。物理スイッチもしっかりあっていいと思いました。ただ2台目も同じようなデザインを選ぶべきかどうかは悩みポイントですね。また500万円ぐらいする車なんですけども、高級感という点では少し劣っているかなと思いました。2台目に求めるインテリアデザインをどうすべきか、すごく考えさせられるいい材料になったと思います。でターマックになるとほらトルクがすごいでしょ。後ろに乗ってでもグイってなるねうん、全然一気に乗り味がなんかスーパーカーに乗ってるぐらいになんか、まあ、じゃあスピード上げて大丈夫だよ。60か70ぐらいまでだよね。ああそうなんだ。でしょ。あ、そうなんだ。結構出したのよ。ああそういうこと。ああなんかビューンっていったから、そうなんだ。さっきスピード感違ったでしょ。今まだねちょっと速度を落としてるけど、それのなんかさっきの電気で走ってるとかをこう表示するのってメニューとかでやって、ホームでこの PHV 情報とかですかね。エネルギーフル、なるほど。それで見えると。なるほど。
これって運転席のモニターにはあんま出ないんですか？モニターとか運転席の。じゃあこういうのがこのナビをそのまま使わなかったら見れないってことなんですね。なるほど。そう。ここにほら充電器がねこうあって、でさっき言ってたこれ1500ワット、すごいこれでね、倒すのはここで倒すんですよね。ここでこうか。よいしょ。すいません。こうです。こんな感じでね。なるほど。でも広さ十分だね。まあこんな広くなくてもいいぐらいだもんね。普通の乗用車だね。なるほど。そうこんな感じですね。なるほどね。結論としてはいい車だと思いました。ただ2台目としては大きいかな。ここは悩みポイントですね。私はフォレスターの動画やスノーボードの動画、またキャンプの動画を撮っています。気に入ってくれたらチャンネル登録をよろしくお願いします。